方向です。左方向です。およそ300メートル先、右方向です。まもなく右方向です。その先、狭い道路に入ります。実際の交通規制や道幅に注意して走行してください。でかっ、思ったよりでかっ。駐車場は左の家が、あ、家がやっぱりブルーシートだ。ここでしょ。目的地周辺です。音声案内を終了します。目的地は右側にあります。Tokyo Borderless TV